しゃみがくしゃみじゃねえだろ。明らかに気にしてた。違うマジでくしゃみ。毒斬りみたいなこと。もうこんなことするのは無理です。もう解散です。解散しましょう。ちょっと待ってよ。やってらんないです。小学校5年生からずっと2人でやってきてさ、ここで解散。こんなやつとはもう解2散。人でやってきたじゃん。俺が1人になっちゃったらこれからトータルテンボになっちまうよ。いや俺巣だけかよおい。俺巣だけかよ。なあ。巣だけって。スープジです。